こんにちは、この花の寒月です。今日はふっくら丸く結べる可愛い角出しの結び方をご紹介したいと思います。先日大阪のイベントでこの帯結びをしておりましたら、皆さんからアメちゃんみたいって言ってとっても褒められました。ぜひ可愛い形ですので今日紹介したいと思っております。形はこちらになります。今回の帯結びはしっかりと形を作るのに一つコツがあります。そちらも説明しながらご紹介してまいりたいと思います。はい、それでは早速巻いてまいります。手先をですね、一回ご自分の腰幅ほど折り返していただいて、はい、そして巻いていきます。こういうふうに折り返しますね。はい、帯を巻いていきます。はい、帯を2周持ってきましたら、帯を1回ギュッと締めますね。はい、そして先ほどの折り返した手先を抜きます。で、今回のポイントなんですけれども、帯を1回結ぶんですね。垂れ先を手先の上に乗せていただいて、一結びです。ここでグーッと締めてください。はい、抜いていただいて締めてください。そうしましたら今度垂れ先を広げます。今回のポイントは今の一結びになります。この結び目が厚みになって、形をきれいにキープしてくれるようになります。はい、そうしましたら垂れ先を広げて、先ほどの手先をですね、この垂れ先の上に乗せます。そうしましたら仮紐で、ここからあとはいつもの角出しと同じ結び方になりますね。仮紐で背中側結んでおきます。で、手先をきれいにしておきます。で、垂れ先を次は上に上げますね。帯山を作ります。で、この時なんですけれども、丸く、意識してください。帯山が丸くなるように意識して作っていただくと可愛くなります。はい、で、私は今回またゴムの仮紐を使いますね。入れていただいて、ちょっと気持ち丸くなるように仮紐で裂いておきます。これも背中側で結んでおきます。整えてくださいね。はい、そうしましたら次帯揚げですね。今回も畳んだ帯揚げを使います。帯揚げを通していただいて、また背中側で結んでおいてください。はい、一応内側見せておきますね。こういう風になっております。帯揚げですね、こういう風になっています。ね、はい、そうしましたら先ほど手先押さえておりました仮紐を外します。はい、そして今から垂れ先の方の形ですね、こう丸く作っていくんですけれども、角出しの垂れ先を作るのがすごく難しいって皆さん言われるんですね。今回は、簡単にできるコツを、ご紹介したいと思います。はい、そうしましたらね、まず帯締めを帯の内側に通してください。で、横鏡見ながらこう丸くしたいなって形を決めますね。帯締めを帯と帯締めをしっかり持っていただいて、こういう感じですね。もうちょっと丸くしたいなと思ったら、こういうふうに見ていただいて、はい、そうしましたら、ここからがすごく難しいって言われるんですけど、
帯締めのところをしっかり手でこう挟んでもらって、垂れ先を一旦上げてください。そしてですね、もうこのままですね、垂れ先がだいたい10センチぐらいになります。角出しの場合は、お太鼓よりちょっとやや長めですね、10センチぐらいと思ってください。こういうふうにしてまっすぐ下ろしちゃっていいです。もうすぐ形にしようと思うので、ここがもうどうなってるかわからないって皆さんよく言われるので、まっすぐ下ろしていただいていいです。そしてここですね、垂れ先折り返した分をこういうふうに持ち上げてください。わかりますか？こういう感じですね。ここ倒れてます。はい、そしてここが丸くなってるっていうのを確認していただいて、持ち上げていただいて、帯締めを背中側で結んでください。この段階はね、まだあの形綺麗になってなくていいです。帯締め背中側で結びましたら、ここから手を入れて少しずつ微調整してあげてください。ここで形を整えていきます。この折り返した分をきれいに曲げていただいて、なるべく底が船形ですね、こういうふうに丸くなるように作ってあげてください。帯山の上も丸くなるように。そして手先ですね、羽を倒してこういうふうに丸く作ってあげてください。本当にアメちゃんみたいですね。すごい可愛く結べると思います。はい、形はこちらで完成になります。そうしましたら、今度は垂れ先を曲げていただいて、ピンジでしっかり留めていただいて、脇を持ちます。そしてグッと回してください。で、そうしましたら、先ほどあの背中側で結んでいた紐類ですね、これを一つずつ結び直していきます。はい、仮紐ですね、これ一回全部グッと持ち上げて、蝶々結びでいいです。はい、帯の中に入れていきます。で、帯板がちょっと入れづらい方はこの段階で入れておいてください。帯と帯の間に入れていきます。帯板入れていただいて、あとは帯揚げですね、帯揚げを結び直します。で、帯締めを結び直します。はい、こちらで完成です。綺麗な形をキープできる帯結びですので、よろしかったら参考になさってみてください。本日もご視聴ありがとうございます。励みになりますので、チャンネル登録、温かいグッドマーク、どうぞよろしくお願いします。それではまたこのチャンネルでお会いしましょう。本日もありがとうございました。